だからこれは相手の気に応じる。相手の気に応じないで自分でこうしてやろうとしても打たれちゃう。こう振ってきたので、それはそういうものなんです。今こうしてこうしたら、こうしたら、これを例えばこうして自分から持ってきたら、また次の。でもないので、相手に応じる練習をするんですよ。相手の力に応じる。そう。これをそしてこうなったので、ごめんなさい。これをあんまり大きくならない。今のはこうきましたね。こうやりましたけど、なるべく小さい方がいい。ここから。そうですね。そう。そうです。手首を肘を使えると、この肘のフックができるんですよね。これがいつも硬いと肘は使えない。肘を柔らかく。
いうふうにすり抜けるようにですね、適度柔らかな